昨夜、浜松市北区の路上で50代の男性が頭を殴られ財布を奪われる強盗事件が起きました。警察によりますと、昨日午後11時ごろ、浜松市北区初追町の市立北星中学校付近の路上で、自転車に乗って買い物に行く途中の50代の男性が、外国人とみられる男2人に頭を殴られ、およそ6万円の現金が入った財布を奪われました。頭を殴られた男性は、その後、近くのコンビニに逃げ込み、店員が警察に通報しました。男性に怪我はないということです。襲ってきた男の1人は身長180センチくらいで、黒っぽい半袖に半ズボン。もう1人は身長170センチくらいで、白っぽい半袖に灰色っぽい半ズボン姿だったということです。警察は強盗事件として2人の男の行方を追っています。